はい、こんにちは。まるんぽチャンネルのまるパパです。はい、今回はですね、今から、宮城県に行くっていうことで、はい、名古屋のね、フェリー乗り場に行きます。今からね、太平洋フェリーの方に乗るような感じになります。はい。どうしたらいいの？これに関して言うと、もうあれの後ろに。はい、つけたらいいです。ということでね、誘導されます。はい、とりあえずね、車を止めたので、今からね、はい、客室の方に入っていきたいと思います。よいしょ。こんな感じですね。はい、今ね、この搭乗券をね、確認されました。今回はね、二等和室584の13ということでね、初めてかな、こういう個室じゃないところ行くの。はい。ここですね。はい、それではいただきます。はい、まずはね、札幌クラシックの瓶ビールから。はい、いただきます。はい、札幌クラシックビールはね、最高にうまいんですよね。まあ、北海道限定ということなんですけど、このフェリーはね、途中仙台で私は下船するんですけど、北海道の苫小牧行きになってます。ということでね、北海道土産も結構売ってたりとかします。はい、それでね、バイキングのお味の方なんですけども、正直ね、まあ普通ですね。ただ、バラエティにね、すごく飛んでるというか、まあ地域のね、食べ物があったりとかするので、まあそういった意味ではね、ちょっと、楽しみながらいただけるかなっていう感じです。はい。はい、ごちそうさまでした。はい、朝起きたらね、同じ太平洋フェリーの石狩と仙台付近ですれ違いました。帰りはね、あちらのフェリーを乗る予定です。
はい、それではね、仙台港の方に着きましたので下船していきます。はい、前回ねご紹介したこのスマホスタンド、こんだけ揺れてても全然ビクともしない、すごくないですか？ぜひね前回の動画を見てください。はい、それではね今から高速道路に乗って一気にね岩手県まで行きたいと思います。はい、今日のね車中泊地に着きました。はい、多分知ってる人がいるとね分かると思うんですけど、はい、今日はねこちらの方で車中泊させていただきたいと思います。初めての車中泊。はい、今回はですねこのハイエースを、DIY してからね初めての車中泊ということで、ちょっとね車中泊仕様に簡単にね寝れるように、はい、レイアウトしてみました。はい、まだね不完全な部分もあるので、今後ねこのハイエースどんどんね変わっていくとは思うんですけど、とりあえずね結構快適に車中泊することができました。せっかくなんでねちょっと車内の方の、ご紹介というかね、はい、していきたいなと思って動画を回します。では紹介していきます。はい、まずはねこちらベッドの方なんですけど、これ結構ね快適なんですよね。このベッドの長さがね2メーター近くあるのかな、196。はい、でこちらのベッドの方はねニトリのベッドマットで幅が80センチで高さはね20センチぐらいあって、ポケットコイル式のねふわふわのベッドなんですよね。だからこれ寝るのがむっちゃ快適。ある意味ね今までキャンピングカーいろいろ乗ってきましたけど、やっぱり一番快適なベッドマットかもしれん。すごく快適にね寝ることができました。で僕身長がね180センチあるので、196センチのねベッドマットでもね若干こう足を伸ばしたら出たりとかするんですけど、その辺りはこの前がねバッテリーボックスになってて、そこにね座布団というかねっていうのを引いてるので、そこに足伸ばして寝ることができます。はい、これすごい快適です。でこれペンドルトンのね、はい、いつもよく使ってるなんやろやつなんですけど、それを引いてね、あとこの上からかけるのもペンドルトンのねやつでかけてます。あとサイドドアのねところに作ってくれた下駄箱ね、靴が3足入ってます。はい、こんな感じですね。ちょうどねいい大きさに作ってもらったんでね。はい、あと下の方にはこれ長靴が入ってます。これね、はい、でまだ下にもねこうやって置けるんでね、サンダル的なやつを入れたりとかもしてます。はい、で上の方にはねこういう入れ物にね、これもうお菓子だらけなんですけど、はい、お菓子を入れてます。こんなにね毎日食べるわけじゃないんですけど、ちょっとね旅中に皆さんとお会いした時にねお酒を飲んだりとかねした時のつまみみたいな感じですね。はい、あとこのカウンターですね。カウンターの方はこういう左側にはねこういうリモコン類をまとめたりとか、あと除菌関係ですね、除菌シートとかファブリーズとかアルコールとか置いてたりとか、あとこの辺はねやっぱり蚊が入ってきたら嫌なんで、この押すだけベープっていうやつとか、一応耳栓とか爪切りとか、衛生食品かな。でこちらの方は文房具置いてるのかな、ハサミとかね、こういうペンとかね。はい、で時計とこういう温度計で、これねむっちゃ前にねいただいたんですけども、ようやく貼ることができた。これずっとハイエースに貼りたいなと思ってね、この木質のやつやったんで、貼れました。でこういうティッシュとか、あとこの台でねカウンターでこう作業ができるような感じでなってます。テレビの方もねもう一応アンテナ一旦つながってるので映るんですけど、残念ながらね今はちょっと岩手県の方にいて、この辺はあんまり電波が良くないんでテレビが映りません。こんな感じですよね。この辺はこういうねiPhone とか Apple Watch とかをね充電したりとか、結構ねコンセントもたくさん作ってもらってるので、十分間に合ってるなという感じですね。あとはこれもアルコール、手とかね指とかのアルコールと、
あとすぐ歯磨きとかいけるようにこれちょっと雑なんですけど、はい、歯ブラシをさしたりとかハンドソープとか、あとはちょっとねお水を飲んだりとかできるようにっていう感じにしてます。はい、でその後ろにはねこういった感じで冷蔵庫が佇んでるんですけど、これもね走ってる最中分かったんですけど、これ一般用のね家庭用の冷蔵庫になるので、走行するとドアが開くんですよね。だから今回も走っててドアが開いてるのに気づいて、慌てて100均によってこのねドア止めストッパーかな、子供とかがねいたずらしないようにするためのドア止めストッパーをつけました。ちょっとね色が白くて目立っててダサいですけど、はい、とりあえずつけとかないとね中のものが全部落ちてしまうんでっていう感じです。はい、あとはそうですね、一応念のためにこういうトイレ、簡易トイレみたいなのを積んでたりとか、基本的にはハイエースはね一人で車中泊もちろんするので、あんまり使うことはないと思うんですよね。やっぱりね女性と一緒にね家族で行く時とかは、トイレ付きのねキャンピングカーが重宝するんですけど、あと下にねお風呂グッズを入れたりします。はい、あとこちらの方はですね、上の方が衣類入ってて、で下の方がキャンプグッズというか、なんて言ったらいいんやろ、コンロとかね、そういう中で車中飯もねしたいなとは思ってるので、はい、そういうね、車中飯をしたりするグッズがあります。あと上これ買い物かご、これ必需品、結構ねちょいちょい買い物に行くので、買い物に行った時ねやっぱエコバッグとかも結構めんどくさいので、はい、買い物カゴ派ですね、どちらかというと。でこちらの方はですね洗濯物ですね、着た服を入れていくための一応カゴ、これは一応ねいつも家で使ってるものなんですけど、これで慣れてるんでこれを持ってきたんですけど、ちょっと邪魔やったら他のものを考えようかなとかいろいろ思ってます。でこれはねお風呂でいつも使ってる、はい、バッグですね、トートバッグ、でちょっとこうほこりを払ったりするやつ、はいっていう感じです。こちらの方は傘立てと、あと帽子と、これとりあえずかけてるだけですけど鍵と、はい、ティッシュ気を使ってないティッシュがあります。はい、でその横にはこういう感じでね、あんまりきれくはないんですけど、一応使ってないんでまだね、はい、サウナグッズですね。いつでもこうスッとサウナに行けるようにこんな感じになってます。この辺がねまだちょっとこれからどんどん DIY していかなあかんところにはなってくるので、とりあえずの感じですけど、いずれねこの上天井と同じはめ板がねこう貼られていくような感じになります。で結構ね寝るスペースを確保してるので、周りがねこうやって救急になってるんですけど、一応ここには、ベッドをね今後組んでいこうかなと思ってて、でベッドの下にねこういう衣類とかねその辺が全部入れれるようになったら、もうちょっとスッキリするなと思ってます。とりあえず今はね仮の車内というかっていう感じですね。この辺もちょっとねいろいろとなってますけど、ここもね水回り、はい、キャンピングカーにするので、一応ねこの上のカウンターのところに小さいねシンクをつけて、こちらの方に給水と排水のタンクを入れようと思ってて、でこの下の方もねタオルとか衣類なんですよね。そんな感じのね着替えとか、はい、ハンガチとかねこんな感じなので、この辺も全部ねベッドの下に入れれるんではないかと、はい、思ってます。ここはだから給水排水タンクが来るような感じですね。はい、で今回なんと言ってもですね、やっぱりねこのエアコンが使えてるっていうのがね最大のこの車の魅力で、やっぱりなかなかねこのサイズで家庭用エアコンがついてる車っていうのは少ないんですけど、今回つけれてねすごく快適に過ごせてます。今回逆にね秘宝がありまして、初めての車中泊なんですけど、車中泊になんとですねこう寝癖が悪かったかちょっと分かんないんですけど、これちょっと見てください。電子レンジ、今ねこれテープだらけになってて、なんか柄が入ってるじゃないですか。ちょっと膝蹴りをかましてしまったみたいで、初日にちょっとここ終わってしまいました。しかもまだ1回も使ってない。で中のガラスはね割れてないんで、
とりあえずはね、使えないことはないんですけど、ちょっとここを直さんとあかんなっていう感じで、これドアの交換だけでいけるのかどうかはちょっとわからないんですけど、はい、もうこんな感じで、昨日ね、飛び起きてですね、慌ててね、たまたまテープをこう積んでたので、このね、養生テープでね、貼って応急処置はしたんですけど、まあそんな感じで今回はね、ちょっと使わずに、はい、旅というかね、キャンピングカーバケーション東北の方に来てるので、はい、まあそれが終わったらちょっとこちらの方、ちょっと直したいなと思ってます。はい、ということで、一応ね、今回初めての車中泊っていうことで、まあ車内いろいろね、こう、車中泊仕様にしたので、ちょっとご紹介させていただきました。はい。まあまだまだね、ハイエースってこう、グッズがたくさんね、売られてるので、もっともっとね、ちょっと快適化したいなと思うし、逆にね、こんなん良かったよとか、こんなんあるよっていうのをね、コメント欄でちょっと教えていただけると、まあいいなと思うやつはね、ちょっと採用というかね、購入して、はい、使っていきたいなと思ってます。ぜひね、いろいろと教えていただけたらと思います。はい、もう全然これ快適なんでね、ちょっとほんまにこれで当分いいかなっていう、はい、感じですね。一人やったらもう十分、っていう感じです。はい。まあ、キャンバ系の方もね、今週末の東北、まあ、東北は多分もう終わってると思うんですけど、その次の九州、来月の九州とかね、11月の、和歌山とかもこれに乗っていこうと思ってますので、興味のある方はぜひね、お声掛けいただけたらと思います。はい。ということで、今回もご視聴ありがとうございました。はい。X とね、あと、インスタグラムの方も、概要欄に URL を貼り付けてますので、ぜひね、フォロー、いいねしていただけたら嬉しいです。はい。で、マルンプチャンネル、YouTube の方もね、ぜひね、チャンネル登録の方と、高評価、よろしくお願いします。ということで、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。